大泥棒が天下を救う。頑張れゴエモン外伝2天下の財宝実況プレイ。私実況者キョンと申します。前回はですね、地獄団のねアイテム回収を行ってたわけなんですが、今回はですね、シナモン博士のね研究というか調査を妨害しているというね大江戸タウンの大江戸タワーの方に行きたいと思います。じゃあね次の方をやっていきましょう。一体ねこの大江戸タウンに何があったんでしょうね。はい、久しぶりに帰ってきたんですが、ここは花の大江戸タウンですよ。司会者がいない。どういうことだ。トンズラしようか。司会者がいないぞ。まあ一気すぎる大会でしたからね。まあ司会者がトンズラしてもねおかしくはないんですが、おいら予選落ちちゃったぜ。まあ気にしない気にしない。じゃあね、この大江戸タワーに何があったのか、ね、行ってみましょう。大江戸タワーに何があんのやら。ここでちょっと並びをね、変えましょうか。で、現在の様子なんですが、ゴエモンがね、30ですが、次のはつくらい。14,444、すげえな。ゴエモンはこんな感じで、で、エビズマルが、こんな感じです。で、新たにね、エビズマルがね、天国部をね、入手したんで、装備させました。竜太ですが、今1万、ね、この前の戦闘でちょっと裏なんですけど、レベルが上がりましてね、レベル24になりました。で、まあ、葉月は変わんないですね。では、行きたいと思います。おや、これは司会者じゃないですか。なんでこんなとこにいるんだ。わっ、お前らもう少しで。から迎えが来るところだったのに、なんでこんなとこにいるんですかね。怪しいですね。おっとっとっと、いつもの癖でつい説明してしまったざんす。ここから先は秘密ざんす。怪しいですね。オイラたちを利用したのはてめえか。違うざんすよ。教えてやんねえざんす。お前らはここで消えてもらう。変形ザンス。メカに司会者。なんと、司会者がロボットだったとはね。とってもね、野郎だな。まあ、戦っていきましょうか。結構強いんだよな。果たして勝てるかどうか。まあ、技あるのみなんですけどね。バーリアで防ぐと、まあ、技使ってこなかったからね幸いだったんですが、来ましたね技が。
とバーリアでバリアを張り続けるという。早いな。やっぱり消耗するからな、バーリア。いかに倒せるかっていうところなんですけどね。まあ防げるのはありがたいですけどね。やれやれ。ああ切れたー。ここで切れたか。バーリアって結構切りやすいからな。なるほど、アタック。またバーリアで防いで、バーリア張っていかないとな。弱点だったんかよ。意外だな。やっぱメカだから弱点それなんだ。押しましたね。はい。さてね、この
階段を登っていきましょう。何があんだ、おや。娘さんがさらわれてますね、4人も。じゃあ、盗みの針金で、はい。何のためにさらわれたんでしょうかね。私たち悪い人にここに連れてこられてしまったのです。おお、じゃあ何のために。大江戸タウンからまっすぐ西にある三日月島には昔月の道があったとおばあちゃんから聞いたことがあるわ。おお、ありがとうございます。おお、はい。私たち悪い人にここに連れてこられてしまったのです。って何のために連れてこられたんですかね。まあ無事でよかったです。まだいるんだ。早く脱出してくださいね。にしてもあの司会者強いな。司会者だけ強かったらな。まさかのまさか司会者がボスだったらね。まあ予想しても気にしないでくださいね。じゃあ言われた通り西ですね。じゃあひたすら西行ってみましょう。トムンビーでひたすら西へと行きまして、あったあった、お、島がありますね、村があります。じゃあ行きましょう。まんじゅうが備えてあるまあ入り口にあるのは恒例ですね、調べられた。ここは三日月島の三日月村だべ。そのまんまですね。はい。ここは昔月の国の人が遊びに来ていたそうだべ。でもだべって久々に聞くな。どんぶり村からずーっと東にすごい宝物が隠されている満月島ってのがあるそうよ。おお、どんぶり村からか。怪しげ洞窟にするおパパは800歳だってどんだけ長生きだよ。800歳って凄まじいな。にしてもこの村は三日月の形してんだな。これ何屋さんだったら行ってみよう。ここはアルバイト屋です。お仕事をお探しですか。じゃあはいにしてみましょうか。キュッキュッキューのキュー、おー楽しいでっしゃろー。どうぞどうぞ。ジャブジャブジャブ。310両です。というふうにバイトができるんですが、これ体力消耗するんですよね。あんまりやりすぎると体力消耗するんで注意です。つうか、今頃バイトに来てもね。道具何売ってんだ？まあ、売ってんのはあんまり変わらないか。これといって買うもんはね、もう印籠くらいしか買うもんないですからね。じゃあね、次はね、この上の北の洞窟ですね、行くんですが、霧もいいところなんで、今回の実況ね、ここで終わりたいなと思います。ご視聴ありがとうございました。では、バイバーイ。